私の一週間。皆さん、こんにちは。今日は私の一週間について詳しくお話しします。月曜日。新しい一週間の始まりです。朝7時に目が覚めました。最初は少し眠たくて、ベッドの中であと5分だけと思いましたが、頑張って起きました。すぐに窓を開けて新鮮な空気を入れました。顔を洗ってからキッチンで朝ごはんの準備をしました。今日はトーストと目玉焼き、それからサラダを作りました。温かいコーヒーを飲みながらテレビのニュースを見て今日の天気をチェックしました。7時半に家を出ました。駅まで歩いている途中、道端にきれいな花が咲いているのを見つけました。電車の中では日本語の単語アプリを使って復習をしました。N4 の漢字は少し難しいですが、毎日続けることが大切だと思っています。学校に着くと、すぐに日本語の授業が始まりました。今日は何々したことがありますという文法を習いました。自分の経験について話すのはとても楽しかったです。お昼休みは食堂で友達と一緒にランチを食べました。今日はうどんにしました。友達と来月の旅行について話しながら食べたので、とても美味しかったです。午後の授業が終わった後、駅の近くのスーパーに寄りました。夕食の材料と明日のお弁当のおかずを買いました。家に着いてからすぐに晩ご飯を作りました。今夜は野菜たっぷりのカレーライスです。ご飯を食べた後、1時間ほど日本語の宿題をしました。作文を書くのは時間がかかりますが、先生に直してもらうのが楽しみです。10時にお風呂に入ってリラックスしました。寝る前に少しだけ本を読んで、11時に眠りにつきました。明日も頑張ろうと思います。一日が終わりましたが、どうでしたか？N5 を勉強している皆さんには少し難しかったかもしれません。繰り返し聞いて語彙や表現を学んでいきましょう。火曜日です。今日は昨日よりも少し早く6時半に起きました。朝の時間はとても静かで大好きです。顔を洗った後、コップ一杯の水を飲んでから軽くストレッチをしました。体がほぐれて気持ちがすっきりします。今日の朝ごはんはヨーグルトにバナナと蜂蜜を入れて食べました。ヘルシーな食事をすると元気が出るような気がします。8時に家を出てアルバイト先へ向かいました。今日は少し寒かったので厚いコートを着て出かけました。午前中の仕事はとても忙しかったです。お店の掃除をしたり、新しく入ったアルバイトの人に仕事を教えたりしました。集中していたので、時間が経つのがとても早かったです。
お昼は昨日作ったお弁当を食べました。自分で作った料理を食べると節約にもなるし、健康にもいいですね。午後は店長とのミーティングがありましたが、伝えたいことをメモしていたので、落ち着いて話すことができました。アルバイトが終わった後、今日はそのまま家に帰らず、図書館へ行きました。新しいリスニングの教材を借りるためです。もっと上手に日本語が聞き取れるようになりたいと思っています。夜、家に帰る途中で雨が降り始めました。傘を持っていなかったので少し濡れてしまいましたが、家に着いてすぐにお風呂に入ったので大丈夫でした。晩ご飯は冷凍しておいた餃子を焼きました。食後は借りてきた CD を聴きながら真似して言う練習をしました。口を動かす練習は疲れますが、発音が良くなるのを実感しています。明日は水曜日、1週間の真ん中ですね。早く寝て体力を回復させます。N5 で絶対に覚えたい漢字は緑。N4 の必須漢字や表現は青。N3 以上の漢字は赤色にしています。水曜日。今日は朝8時に目が覚めました。大学の授業は午後からなので、午前中は家でゆっくり過ごすことができます。朝ごはんは昨日スーパーで買ったメロンパンと牛乳にしました。甘いものを食べると頭がしっかり動くような気がします。10時にお皿を洗ってから自分の部屋で大学の課題に取り掛かりました。今日は日本の歴史についてのレポートを書かなければなりません。図書館で借りた本を読みながら大切なところをノートにメモしました。漢字がたくさんあって読むのは大変ですが、辞書を使いながら一生懸命頑張りました。お昼前に家を出て大学へ向かいました。お昼ご飯は大学の近くにあるコンビニでおにぎりとサラダを買ってキャンパスのベンチで食べました。外で食べるご飯はいつもより美味しく感じられます。午後は2つ授業がありました。1つ目は日本語のクラスで友達と一緒に会話の練習をしました。先生から発音が上手になりましたね、と褒められてとても嬉しかったです。大学が終わった後、夕方からカフェでアルバイトをしました。私はここで接客の仕事をしています。お客様が来たらいらっしゃいませ、と元気に挨拶をします。今日は新商品のケーキが人気でとても忙しかったです。注文を間違えないように注意しながらテキパキと働きました。バイトが終わったのは夜の9時です。少し疲れましたが、店長が余ったサンドイッチをくれたのでラッキーでした。家に帰ってお風呂に入ってからすぐに寝ました。週の真ん中まで来ました。
少し一休みして、お茶でも飲んでリラックスしてくださいね。木曜日です。今日は朝7時に起きました。実は今日の1時間目は日本語の漢字テストがあります。朝ごはんのトーストを食べながら片手に単語カードを持って最後の復習をしました。覚えたはずなのに思い出せないと少し焦りましたが、何度も書いて確認しました。8時に家を出て電車に乗りました。車内はとても混んでいましたが、イヤホンで日本語のリスニングを聞きながら大学へ向かいました。大学に着くと、クラスの友達もみんな一生懸命勉強していました。毎日遅くまで勉強したおかげで、ほとんどの問題に答えることができました。結果が楽しみです。お昼休みは食堂で友達とカレーうどんを食べました。テストが終わって安心したので、みんなで冬休みの予定について楽しくおしゃべりをしました。午後の授業は経済学でした。内容は少し難しかったですが、先生がグラフを使って丁寧に教えてくれたので理解することができました。学校が終わった後、今日はアルバイトがない日なので、駅の近くにあるショッピングモールへ行きました。ずっと欲しかった新しい辞書とかわいい文房具を買いました。買い物をするとストレスがなくなって元気になりますね。夜は家でお母さんと電話をしました。お母さんはしっかり食べて風邪をひかないようにねと言っていました。家族の声を聞くと明日も頑張ろうという気持ちになります。晩ご飯の後は今日買った文房具を使って明日提出する宿題を仕上げました。あともう少しです。すごく語彙が増えていますよ。最後まで頑張ってください。ついに金曜日が来ました。今朝は8時に起きました。窓の外を見るととても良い天気で太陽の光が部屋に入っていました。朝ごはんは昨日買ったリンゴとヨーグルト、そして温かい紅茶にしました。金曜日の朝はいつもより心が軽くなります。今日は英語のリスニングと発音の練習がありました。日本語も英語も外国語を勉強するのは難しいですが、新しい言葉がわかるようになるのは本当に面白いです。お昼は友達に誘われて新しくできたパスタのお店に行きました。私はトマトソースのパスタを選びましたが、とても美味しくてお店の雰囲気も良かったです。午後の授業が早めに終わったので、友達と図書館へ行きました。来週のテストのために2時間ほど集中して予習をしました。一人で勉強するより、友達と一緒に勉強する方がやる気が出ます。5時に図書館を出て、友達とカラオケに行きました。私は日本のポップスを歌うのが大好きです。
漢字の歌詞を読むのは良い練習になりますし、大きな声で歌うとすっきりします。夜8時に帰宅しました。晩ご飯は冷蔵庫にある野菜とお肉を使って野菜炒めを作りました。料理をしながら好きな音楽を聴くのが私のリラックス方法です。ご飯を食べた後は録画しておいた日本のドラマを見ました。字幕を見ながら新しい表現をメモしました。明日は休みなので夜更かしをしても大丈夫です。12時頃にお風呂に入ってゆっくり休みました。いい調子です。あとは週末だけですね。この調子で週末の聞き取りを頑張っていきましょう。土曜日です。今日はアラームをかけずに朝9時半までゆっくり寝ました。1週間頑張った自分へのプレゼントです。布団の中で少しゴロゴロしてからやっと起きました。今日は一日自由な時間があるので、まずは部屋の掃除をすることにしました。掃除機をかけてシーツを洗濯して机の上をきれいに片付けました。部屋がきれいになると心も整理されるような気がします。お昼ご飯は近所のパン屋で焼きたてのパンを買ってきました。公園のベンチに座って鳩を見ながらのんびりと食べました。午後は最近興味を持っている日本の料理の本を読みました。今度、友達を呼んでパーティーをしたいと思っているので、作りやすそうなレシピを探しました。肉じゃがやお好み焼きが美味しそうで作ってみたくなりました。夕方はスーパーへ1週間分の買い物に行きました。土曜日のスーパーは家族連れが多くてとても賑やかです。野菜、お肉、牛乳、そして自分へのご褒美にちょっと高いアイスクリームも買いました。重い袋を持って歩くのは大変でしたが、良い運動になりました。夜は自分で晩ご飯を作りました。今日はオムライスに挑戦しました。卵をふわふわにするのは難しかったですが、味はバッチリでした。食後はアイスクリームを食べながら映画を見ました。最近の映画ではなく、昔の有名な日本映画を選びました。言葉は少し古いですが、映像がとても綺麗で感動しました。映画が終わった後、ストレッチをして早めにベッドに入りました。休みの日は時間が経つのが本当に早いですね。残すはあと1日です。あなたの努力は素晴らしいです。私はいつもあなたを応援していることを忘れないでいてください。日曜日の朝です。9時に目が覚めました。外は少し曇っていますが、涼しくて過ごしやすい日です。朝ごはんは卵とハムのサンドイッチを作りました。コーヒーの香りを楽しみながら
ゆっくりと朝食をとりました。日曜日の午前中は、1週間の予定を確認する時間です。手帳を見ながら、来週の宿題の締め切りや、アルバイトのシフトをチェックしました。11時頃から少しだけ日本語の勉強をしました。来週の授業で習う文法を予習したり、新しく覚えた単語を復習したりしました。継続は力なりという言葉があるように、毎日少しずつでも勉強することが大切だと信じています。お昼は冷蔵庫に残っている材料でチャーハンを作りました。パパッと作れる料理は忙しい時に便利ですね。午後は電車に乗って少し遠くの大きな公園へ行きました。そこには大きな池があって、ボートに乗っている人たちがいました。私は静かな場所で本を読みたかったので、木の下で読書をしました。自然の中で過ごすと、エネルギーがチャージされるような気がします。夕方に帰宅して、来週のお弁当の準備をしました。お肉を味付けしたり、野菜を切ったりしておくと、平日の朝が楽になります。晩ご飯は友達を呼んで手巻き寿司パーティーをしました。自分の好きな具を乗せて巻くのはとても楽しくて、ついつい食べ過ぎてしまいました。食後は友達と一緒にテレビを見ながら笑って過ごしました。10時にお風呂に入り、髪を乾かしてから明日の準備をして11時に寝ました。また明日から新しい1週間が始まります。来週も充実した毎日にしたいです。お疲れ様でした。1週間完走しました。おめでとうございます。日本語が上手になっています。今からは読むスピードが速くなります。振り仮名、字幕はなしになります。聞き取れるか、漢字が読めるかチャレンジしてください。私の1週間。皆さん、こんにちは。今日は私の1週間について詳しくお話しします。月曜日。新しい1週間の始まりです。朝7時に目が覚めました。最初は少し眠たくて、ベッドの中であと5分だけと思いましたが、頑張って起きました。すぐに窓を開けて新鮮な空気を入れました。顔を洗ってからキッチンで朝ごはんの準備をしました。今日はトーストと目玉焼き、それからサラダを作りました。温かいコーヒーを飲みながらテレビのニュースを見て今日の天気をチェックしました。7時半に家を出ました。駅まで歩いている途中、道端に綺麗な花が咲いているのを見つけました。電車の中では日本語の単語アプリを使って復習をしました。N4 の漢字は少し難しいですが、毎日続けることが大切だと思っています。学校に着くと、すぐに日本語の授業が始まりました。今日は何々したことがありますという文法を習いました。自分の経験について話すのはとても楽しかったです。お昼休みは食堂で友達と一緒にランチを食べました。今日はうどんにしました。
友達と来月の旅行について話しながら食べたので、とても美味しかったです。午後の授業が終わった後、駅の近くのスーパーに寄りました。夕食の材料と明日のお弁当のおかずを買いました。家に着いてからすぐに晩ご飯を作りました。今夜は野菜たっぷりのカレーライスです。ご飯を食べた後、1時間ほど日本語の宿題をしました。作文を書くのは時間がかかりますが、先生に直してもらうのが楽しみです。10時にお風呂に入ってリラックスしました。寝る前に少しだけ本を読んで、11時に眠りにつきました。明日も頑張ろうと思います。火曜日です。今日は昨日よりも少し早く6時半に起きました。朝の時間はとても静かで大好きです。顔を洗った後、コップ一杯の水を飲んでから軽くストレッチをしました。体がほぐれて気持ちがすっきりします。今日の朝ごはんはヨーグルトにバナナと蜂蜜を入れて食べました。ヘルシーな食事をすると元気が出るような気がします。8時に家を出てアルバイト先へ向かいました。今日は少し寒かったので厚いコートを着て出かけました。午前中の仕事はとても忙しかったです。お店の掃除をしたり、新しく入ったアルバイトの人に仕事を教えたりしました。集中していたので、時間が経つのがとても早かったです。お昼は昨日作ったお弁当を食べました。自分で作った料理を食べると節約にもなるし、健康にもいいですね。午後は店長とのミーティングがありましたが、伝えたいことをメモしていたので、落ち着いて話すことができました。アルバイトが終わった後、今日はそのまま家に帰らず、図書館へ行きました。新しいリスニングの教材を借りるためです。もっと上手に日本語が聞き取れるようになりたいと思っています。夜、家に帰る途中で雨が降り始めました。傘を持っていなかったので少し濡れてしまいましたが、家に着いてすぐにお風呂に入ったので大丈夫でした。晩ご飯は冷凍しておいた餃子を焼きました。食後は借りてきた CD を聴きながら真似して言う練習をしました。口を動かす練習は疲れますが、発音が良くなるのを実感しています。明日は水曜日、1週間の真ん中ですね。早く寝て体力を回復させます。水曜日。今日は朝8時に目が覚めました。大学の授業は午後からなので、午前中は家でゆっくり過ごすことができます。朝ごはんは昨日スーパーで買ったメロンパンと牛乳にしました。甘いものを食べると頭がしっかり動くような気がします。10時にお皿を洗ってから自分の部屋で大学の課題に取り掛かりました。今日は日本の歴史についてのレポートを書かなければなりません。図書館で借りた本を読みながら大切なところをノートにメモしました。漢字がたくさんあって読むのは大変ですが、辞書を使いながら一生懸命頑張りました。お昼前に家を出て大学へ向かいました。お昼ご飯は大学の近くにあるコンビニでおにぎりとサラダを買ってキャンパスのベンチで食べました。外で食べるご飯は
いつもより美味しく感じられます。午後は2つ授業がありました。1つ目は日本語のクラスで友達と一緒に会話の練習をしました。先生から発音が上手になりましたね、と褒められてとても嬉しかったです。大学が終わった後、夕方からカフェでアルバイトをしました。私はここで接客の仕事をしています。お客様が来たらいらっしゃいませ、と元気に挨拶をします。今日は新商品のケーキが人気でとても忙しかったです。注文を間違えないように注意しながらテキパキと働きました。バイトが終わったのは夜の9時です。少し疲れましたが、店長が余ったサンドイッチをくれたのでラッキーでした。家に帰ってお風呂に入ってからすぐに寝ました。木曜日です。今日は朝7時に起きました。実は今日の1時間目は日本語の漢字テストがあります。朝ごはんのトーストを食べながら片手に単語カードを持って最後の復習をしました。覚えたはずなのに思い出せないと少し焦りましたが、何度も書いて確認しました。8時に家を出て電車に乗りました。車内はとても混んでいましたが、イヤホンで日本語のリスニングを聞きながら大学へ向かいました。大学に着くと、クラスの友達もみんな一生懸命勉強していました。毎日遅くまで勉強したおかげで、ほとんどの問題に答えることができました。結果が楽しみです。お昼休みは食堂で友達とカレーうどんを食べました。テストが終わって安心したので、みんなで冬休みの予定について楽しくおしゃべりをしました。午後の授業は経済学でした。内容は少し難しかったですが、先生がグラフを使って丁寧に教えてくれたので理解することができました。学校が終わった後、今日はアルバイトがない日なので、駅の近くにあるショッピングモールへ行きました。ずっと欲しかった新しい辞書とかわいい文房具を買いました。買い物をするとストレスがなくなって元気になりますね。夜は家でお母さんと電話をしました。お母さんはしっかり食べて風邪をひかないようにねと言っていました。家族の声を聞くと明日も頑張ろうという気持ちになります。晩ご飯の後は今日買った文房具を使って明日提出する宿題を仕上げました。ついに金曜日が来ました。今朝は8時に起きました。窓の外を見るととても良い天気で太陽の光が部屋に入っていました。朝ごはんは昨日買ったリンゴとヨーグルト、そして温かい紅茶にしました。金曜日の朝はいつもより心が軽くなります。今日は英語のリスニングと発音の練習がありました。日本語も英語も外国語を勉強するのは難しいですが、新しい言葉がわかるようになるのは本当に面白いです。お昼は友達に誘われて新しくできたパスタのお店に行きました。私はトマトソースのパスタを選びましたが、とても美味しくてお店の雰囲気も良かったです。午後の授業が早めに終わったので、友達と図書館へ行きました。来週のテストのために2時間ほど集中して予習をしました。
一人で勉強するより、友達と一緒に勉強する方がやる気が出ます。5時に図書館を出て、友達とカラオケに行きました。私は日本のポップスを歌うのが大好きです。漢字の歌詞を読むのは良い練習になりますし、大きな声で歌うとすっきりします。夜8時に帰宅しました。晩ご飯は冷蔵庫にある野菜とお肉を使って野菜炒めを作りました。料理をしながら好きな音楽を聴くのが私のリラックス方法です。ご飯を食べた後は録画しておいた日本のドラマを見ました。字幕を見ながら新しい表現をメモしました。明日は休みなので夜更かしをしても大丈夫です。12時頃にお風呂に入ってゆっくり休みました。土曜日です。今日はアラームをかけずに朝9時半までゆっくり寝ました。1週間頑張った自分へのプレゼントです。布団の中で少しゴロゴロしてからやっと起きました。今日は一日自由な時間があるので、まずは部屋の掃除をすることにしました。掃除機をかけてシーツを洗濯して机の上をきれいに片付けました。部屋がきれいになると心も整理されるような気がします。お昼ご飯は近所のパン屋で焼きたてのパンを買ってきました。公園のベンチに座って鳩を見ながらのんびりと食べました。午後は最近興味を持っている日本の料理の本を読みました。今度友達を呼んでパーティーをしたいと思っているので、作りやすそうなレシピを探しました。肉じゃがやお好み焼きが美味しそうで作ってみたくなりました。夕方はスーパーへ1週間分の買い物に行きました。土曜日のスーパーは家族連れが多くてとても賑やかです。野菜、お肉、牛乳、そして自分へのご褒美にちょっと高いアイスクリームも買いました。重い袋を持って歩くのは大変でしたが、良い運動になりました。夜は自分で晩ご飯を作りました。今日はオムライスに挑戦しました。卵をふわふわにするのは難しかったですが、味はバッチリでした。食後はアイスクリームを食べながら映画を見ました。最近の映画ではなく、昔の有名な日本映画を選びました。言葉は少し古いですが、映像がとても綺麗で感動しました。映画が終わった後、ストレッチをして早めにベッドに入りました。休みの日は時間が経つのが本当に早いですね。日曜日の朝です。9時に目が覚めました。外は少し曇っていますが、涼しくて過ごしやすい日です。朝ごはんは卵とハムのサンドイッチを作りました。コーヒーの香りを楽しみながら、ゆっくりと朝食をとりました。日曜日の午前中は、1週間の予定を確認する時間です。手帳を見ながら、来週の宿題の締め切りや、アルバイトのシフトをチェックしました。11時頃から少しだけ、日本語の勉強をしました。来週の授業で習う文法を予習したり、新しく覚えた単語を復習したりしました。継続は力なりという言葉があるように、毎日少しずつでも勉強することが大切だと信じています。お昼は
冷蔵庫に残っている材料でチャーハンを作りました。パパッと作れる料理は忙しい時に便利ですね。午後は電車に乗って少し遠くの大きな公園へ行きました。そこには大きな池があって、ボートに乗っている人たちがいました。私は静かな場所で本を読みたかったので、木の下で読書をしました。自然の中で過ごすとエネルギーがチャージされるような気がします。夕方に帰宅して来週のお弁当の準備をしました。お肉を味付けしたり、野菜を切ったりしておくと平日の朝が楽になります。晩ご飯は友達を呼んで手巻き寿司パーティーをしました。自分の好きな具を乗せて巻くのはとても楽しくてついつい食べ過ぎてしまいました。食後は友達と一緒にテレビを見ながら笑って過ごしました。10時にお風呂に入り、髪を乾かしてから明日の準備をして11時に寝ました。また明日から新しい1週間が始まります。来週も充実した毎日にしたいです。すごい。頑張りましたね。最後まで見てくれてありがとうございます。少しでも日本語の勉強になったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。一緒に勉強していきましょう。また見てくださいね。